はい、どうも。ああ、レタッチすごい。ありがとう、はやつさん。こんばんは、はじめまして。カリナさんいらっしゃい。レタッチをね、ツイッターの方に、リスナーさんからのリクエストで、なんか写真を編集する前と、写真を編集した後で、どれくらい差が出るのか見てみたいっていうことを言うリスナーさんがいて。いや、俺個人的には、その写真のレタッチはありきだと思ってるから、写真っていうのはあくまでも素材であって、で、その後にさ、調理、塩コショウを振って炒めて、下ごしらえして、飾り付けをして、で、それでみんなのところに届ける料理みたいなのが、レタッチ作業なんだよっていうことを言って、で、でもそれでも一回素材を見てみたいんだって言われて、そっかーっつって、じゃあ一回あげてみるわーって言って。そういう感じだね。あ、全然変わるよね。そりゃそうだよね。魚とかにさ、塩コショウ振らないで醤油もつけないで食べろって。切り身、切る作業とかもしなくてさ。で、それでね、食べてみろって言っても、生魚だろ、これただのって。レタッチする配信はね、できないんだよね。なんでかっていうと、レタッチをするソフトが、Adobe が出してる、Photoshop っていうソフトなんだけど、Photoshop 自体が重たくて、で、配信をするのにも結構、パソコンの方に負荷がかかるから、だから高性能のパソコンがないと、レタッチしながら配信するっていうことは不可能なんだよね。Twitter 見た？なんでいいね押してくんないの？ゆうこさん。前からお願いしてんのに 見るだけかい。いいね押してよ。みんながいいね押してくんないと、いつまで経っても有名になれないよ、俺。すごい綺麗だった。ありがとう。何でもね、写真のこととかはみんなにシェアするから、何でも聞いてください。押してる？ありがとう。え、押してんの？あ、もしかして鍵アカなんじゃないの？鍵アカは誰が押してるかわかんないよ。鍵アカでしょ？いまだに。よい子さん、ちょっと何年配信やってんのよ。パソコンはね、Windows。もともとね、Mac すごい好きだったんだけど、最近 Windows が多いかな、現場では。現場では Windows 多いね。鍵アカだっしょ、よいこさん。だってよいこさんに押されるって認識ないもん、俺。鍵アカだよ、絶対。鍵外しなよ。もったいないから。よいこさん、やっぱ表示されてない。いいねに。だからだ。数字しかわかんないから。SNS に鍵かけるのってもったいないよ。すごく楽しいのに、鍵かけないで使うと。すごいカメラ使ってるんですか？カメラはね、鍵でしょ。鍵かけたら俺は誰がいいねしてるとか全部わかんない。何書いてるとか。全然伝わらない。読むことすらできないの。鍵垢ってそういう意味だからね。おー、みーさん、お疲れ、お疲れ。どうも。いやー、なんかね、クソカスカオスっていうすごい、好きな配信者がいて、まだ会ったことはないんだけどね、なんかツイッターでね、名指しでね、結構言われちゃって、叩かれちゃって、ちょっとへこんでるかな。結構傷ついたかな。外し方は設定だね。設定で、何だったっけな、鍵の外し方。大丈夫か？服着てるよな。ちょっと待って、猫間が服着てるか不安だからちょっと見てくるわ。
ょっと不安だからポートフォあのこっちポートレートの方にしとこう。雲海は俺が撮ったわけじゃないけどね。画像は何が入ってんだ。ちょっと待ってね。参照。これでいいか。でかいな。でかいな。ちょっと待ってね。でかすぎるわ。でかいよ。でかいって。よいしょ。なんでこんなでかいんだ。一眼レフ何買ったんすか？メーカーとか型番とか教えていただければ。よいしょ。これくらい、これくらい。よしよし。人間関係難しいよね。なんかね、嫌われちゃうんだよな。なんでこんな嫌われちゃうんだろうね。雲海はね、俺が撮ったやつじゃないね。あれは一応俺も撮る技術は持ってるけどね。タイムラプスって言うんだけど、一眼レフ買ったんだったらまず最初に何勉強したかな。まず最初はね、シャッタースピード大丈夫かな。シャッタースピード、それから露出、それから F 値、シャッタースピード、ISO、この辺は基礎かな。で、その後に何始めたかな。ライティングをやって、ライトをどうやって当てるのかっていうのをやって、で今度フラッシュやって、でその次にレンズ選択かな。でレンズが広角になった時にパースの勉強をして、で今度パースを理解し始めたら、何やったかな。今はフィルターやってるかな。なんかそういう感じでじゅんぐりじゅんぐり1年ぐらいやってるかな。向こうの親との、猫もちゃんの親御さんとすごくいい関係築いてるよ。今日も一緒にお酒飲んでた。だからゆっくりゆっくり、そのなんていうのかな、やっていってる感じかな。今はね、そのコントラストとかをソフトウェアの方で無理やり持ち上げてて、どういうことをやってるかっていうと、簡易的にこれでやってみようか。こうやってやって、こうやってやって、こうやってやってんのよ。こうなるとさ、ザラザラってするのわかる？写真とかの映像が劣化してるのわかる？で、これをソフトウェアでやると、こうなっちゃうんですよ。ちょっとひどいじゃん。わかるかな？だから、そのギリギリをついてるのね。俺とかはこの辺の設定かな。この辺か。この辺のギリギリにしてるんだけど、こういうのをやると、そのいくらでもその色とかを変えられるんだけど、ソフトでやるとどうしてもその、なんて言えばいいのかな、劣化するんだよね。元々のデータが壊れるっていうか、これをね、どうやって解消しながら鮮明で綺麗な画像を撮るのかみたいなことをずっとやってるかな。気づかれはしてないよ、大丈夫だよ。本当に気づかれしたらしたっていう性格だから、なんか全然大丈夫だよ、大丈夫だからね。なんか逆にね、気づかれしないとか、気づかれするんでしょうみたいなこと言われるとイラッとする。しないって。イオスキス、カメラ屋さんに少し教わったんですが、なかなか綺麗に撮れない。スマホの方が簡単で綺麗かも。じゃあ一眼レフの特性をまだ使いこなせてないのかな。どういう写真を撮りたいのかっすよね。iPhone、
例えばね、F っていうのを、標準レンズなのかな、F3 ぐらいには、3点いくつまでは持っていけるはずだから、それでね、マニュアルでね、ギューってやるとね、後ろがボケる写真っていうのが撮れるようになりますよ。多分、ぼかしとかやると、iPhone、最新の iPhone だとね、ぼかし機能っていうのがあるんだけど、普通のカメラにはね、ついてない機能だから、後ろがボケてて、被写体がくっきりしてるって、ピントを合わせるってやつなんだけど、例えばそのぼかしを表現するっていうのは、どう見せればいいかな。例えば、こういうことっすね。これボケてるけど、俺の顔はボケてるけど、ここの文字はピントが合ってるでしょ。こういう表現ができるようになりますよ。ここの文字にピントを合わせるっていう手法。だけど俺の顔がボケてるっていう。わかるかな？こういう写真が撮れるようになる。ボケてるでしょ、こっちが。だけど、この細かいものは鮮明に映るみたいな。こういう、広告とかでよく使う手法なんだけど、こういうやつですね。単焦点。単焦点ってわけじゃないね。ズームレンズでも別にこれはできるよね。ズームレンズでもできますね。こういうカメラのぼかしの使い方。こういうのを覚えると面白いかもね。これで賞を取りたいの。これはね、F っていうのをいじる F2 点なんとかあるでしょ。あそこをオートで撮ってるんだと思うけど、ガンジャっていうのは多分あれじゃない、マリファナのことじゃないかな。被写体をきれいにぼかしたい。そう、こういうやつね。こう指とかの指紋とかきれいに。これはね、なんて言えばいいのかな。マニュアルでやらないとダメだね。タイトルが気になってしまい来てしまいましたが、今日お仕事早いのでこれで失礼します。すいません。またゆっくり遊びに行きます。ああ、ごめんね。また遊びに来てね。マリファナのことだね。ガンジャっていうのは。なんでカオスは俺がガンジャかどうのこうのって思ったのかがちょっと不思議なんだけどね。カオスは一体何に怒ってたんだろうっていう。ガンジャをただの飛び道具、酒みたいなものだと思ってる和道くんにはがっかりだわとか言ってあったんだけど、これよくわかんないんだよね。で、会わなくてよかったって書いてるんだけど。なんだろうね。むしろ マリファナに関する言及なんてほとんどしてないはずなんだけどな、俺。自分の枠では。特にね、なんかマリファナに関してあんまりその関心がないんですよね、僕。興味が全然湧かないね。ティッシュどこだ？ちょっと待ってね。あれ、物が変わるかな、場所が。どこに行っちゃったか分かんなくなった。大丈夫？その体調は。だいぶ酔っ払ってたけど。まあ大丈夫だよ、俺らは。何探してん？コンタクトこの中に入れといて。コンプリートにつけといたから。ルーが抜けた？お酒は。
ワイも通知見たらタイトル変わっとるから、また猫まとけん、え？通知見たらタイトル変わってる？おー、ゲンちゃん、うわー、すごい！マジかよ。びっくりした。ミーさんからファンタスティック花火いただきました。ありがとうございます。びっくりしちゃったよ、今。どんちき、ありがとう。びっくりした。おやすみなさい。ありがとうございます。どう？うわー、びっくりした。ゲンちゃん、久しぶり。タイトル変わってるって何？タイトル変わってないよ。タイトル変わってない、変わってない。何？通知見たらタイトル変わってるって。タイトルいじってないけど、バグじゃない？ありがとうございます、みーさん、いつも。いや、だから、まさにタイトルの人間関係って難しいねっていうのが、俺ずっとたぬき枠やってて、最近カオスコメント書いてないんだよ。だから、俺もカオスの放送見ないようにしてて、なんかね、そこが、なんか自分の中で腑に落ちないというか、なんであんなこと急に書いたんだろうっていうのがよく理解できないんだよね。いや、カオスいるじゃん。カオスにツイッターで、ちょっと待って。今、間違えたくないから、ちょっと待って。カオスに、ガンジャをただの飛び道具、かっこ酒みたいなものだと思ってる和道くんにはがっかりだわ。ただのドラッグだと思ってるユーザーか？バイブスが違いすぎる。って書かれてんの。別に俺マリファナを、なんだろう、飛び道具だと思ってないしっていう。謎じゃん、ちょっと。そうそうそう。よくわかんないっていう。ちょっと謎なんだよね。久々ですね、ファンタスティック。和道の時代、来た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 ーっつって。なんかね、もやっとするんだよね。なんかこう、自分が好きな人とかさ、自分が尊敬してたりする人にさ、なんかこう、悪く言われちゃうとね、夢と混同してる？なんかちょっと、切ねえなと思って。俺、カオス好きな配信者だからさ、ちょっとへこんでるかな。別に何も言ってない。ツイートもしてなければ放送でも、だって別に興味ないじゃん、俺。そもそもが。よくわかんねえな。何なんだろう。逆に、それこそ、コメントで書いてくれた方がスッキリするのにっていう。自分は浅い人間関係をするよう心がけてます。全然深くつながってもいいと思うよ、俺は。ただ、なんか、覚えのないこととか、関わってない状態で何か言及されるっていうことって多いじゃん、配信者って。なんかね、それがね、結構、へこむよね、やっぱ。こういう活動をやってる特有なんだろうけど、あれ、俺なんかやったかな？みたいな。最近連絡も取ってなかったんだけど、なんかちょっとへこんでるかな。直接言い合いになって喧嘩とかだったらわかるよ。意見の食い違いで、みたいな。でも、会話をしてなくて、会話と対話をしてない状態で、なんか一方的に何かを決めつけられるっていうのは、ちょっとなんか、怖え、みたいな。なぜだ、みたいな。別に思ってること、いいことも悪いことも全然言うのに。なんかちょっと、ね、残念だよね。何だったんだろう。玄ちゃんね、ここ来るの久しぶりだよね。元気だった？ 最近写真頑張ってるよ。なんかやだな。なんか言ったんじゃない？カオスのこと？
マリファナのことを。特になんか質問されて答えたりパパって思ったこと言ったのかもしれないけど、別になんかマリファナが飛び道具だとか思ってないけどね。いや、で、なんなんだろう、わかんねえな。自分は変わらず音楽中心。あ、いいっすね。コラボに上がることが多くなった。あ、そうなんだ。受話器やんなくなっちゃったんだ。スーズさんいらっしゃい。バカありがとう。延長します。なんか言ってくれればいいのにね、普通にコメント欄で。なんか嫌だな。なんかそういう、なんつうんだろうな。なんかもやっとするね。どうしたんだろう。シルバー今作ってんできたこれのケース作ろうと思ってる。 これのかっこいいケース作ろうかなと写真は人物、そうっすね。風景は撮らないっすね、僕は。なんか人が撮りたいっていう欲求が常にありますね。なんか物とかね、写真、物とか風景とかにあんまりこう、グーって来ないんですよね。赤組さん、こんにちは。だからね、なんかね、ちょっと、人を撮っていきたいかな。まあ、綺麗な風景プラス、人が持ってる美しさみたいな表情とか、こう、なんて言えばいいんだろう。そういうものを描いていきたいっすね。そうだね。ライティングはね、まだかな。シャッタースピード、ISO。シャッタースピード、ISO。F 値。まあまあ、カメラ、ちょっとね、つながないとあれだから。なんていうのかな。このズームレンズとは別にここにダイヤルがあると思うんだけど、これでぼかしたりするっていう、焦点合わせるのがここなのね。ここで焦点合わせて、で ISO っていうのを100ぐらい、100とか640ぐらいに合わせて、100でいいと思うけど、100でも暗いなと思ったら上げても640ぐらいにして、でそうだな、F をギリギリまで数字を下げるっていう。そうするとボケるから。シャッタースピード50ぐらいでいいかな。シャッタースピード50の F3.5 で、 ISO 100からまあ600の間。これでまあボケ味っていうのを楽しんで撮ってみてください。そうするとね、多分ボケたいい写真っていうのが撮れると思うんで。オートでもいいんだけど、オートの場合は、オートで撮るにしても、絞りが変わらないオート、焦点合わせるっていうのをね。あ、GoPro めちゃめちゃ欲しいっすね。使い方全くわからないんだ。GoPro は何がすごいかっていうと、例えばね、ライブの時に仕込みカメラでプロが使うんですよ。
最近ね、ライブの映像で昔とは違って、ギターの手元とかをカメラのここに GoPro をつけて、こっからこういうウィーンって、こういう映像見ない？テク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 みたいな、ライブ演奏とかで。あれはね、ここのクリップに GoPro を仕込んで、もう撮影中ずっとつけててもらうの。ドラムとか。で、昔はカメラマンがこうやって入らないといけなかったから、ライブ中だと邪魔になるじゃん。だけど今、こんなコンパクトカメラで 4K で撮れるから、そうすると手元だとこうやってウィーンみたいなかっこいいのが撮れるの。そういう使い方をするのが多いかな、ライブの現場とか。仕込みのフィックスっていうんだけど、 GoPro ね、写真撮れないよ。写真も撮れるんだろうけど、あんまり向いてないかな。人間の顔の表情筋かなり複雑で、人の心が見えるような気がする。表情筋に興味ある。ああ、人の顔が全てを映しますよ。俺だったら今みたいなのとか、映画の現場で GoPro を使うっていうのはまずありえないんだけど、そうだな、どういう時に使うかな。やっぱり隠しカメラじゃん。車の車載だったりとか、あとはテレビ局の現場とかだったら、複数人、6人とかで対談してる時の抜きの、こう、アップのカメラとかに使うかな。OK。ISO を100っていうのが基本。ISO100 っていうのが基本。で、ISO の数字を上げていけば上げていくほど明るくなるんですよ。ISO っていうのは。ただ、上げれば上げるほどノイズが出るっていうのが ISO なんですよ。ISO の原理っていうのは、光がこう入ってきて、レンズを通してカメラのセンサーに当たるでしょ。で、センサーに当たった後の電気信号を強制的に引き上げるっていうのが ISO なんですよ。で、レンズとかの場合っていうのは、物理的に光の量を増やしたり減らしたりするのね。だけど ISO っていうのはデータになってからデータをグーって引き上げる感じの。だから明るくなるんだけど、何が起こるかっていうと、ノイズ、こうザラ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 っていうのになるんですよ。やってみようか。暗くなる。これ物理的な光がなくなったのわかる。これ明るいくらいはライトでしょ。で、この暗くなった状態で、物理的に明るさを上げるとどうなるのかっていうと、ノイズが出てんのわかる？そのザラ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 ってこの辺にノイズが出てんのわかる？この空間全体に。これが ISO。簡単に言うと。つまり、綺麗な写真にならないっていう感じかな。逆に、ライトとかは物理的な光だから、こういう感じかな。ISO は100から600とか、まあ、上げても6400かな。どんだけ上げても6400。プロの現場でも。俺は640ぐらいとか800とかに抑えたいと思うね。ISO は100から6400って覚えておいた方がいいかも。で、6400でギリギリって言われてる。っていう感じかな。まず基本は100。100から600前後ぐらい。上げれば上げるほど 写真に負荷がかかるって感じ。良くない。簡単に言うと。で、シャッタースピードは50分の1、もしくは100分の1が、関東だと基本かな。で、100分の1で撮る人が多いと思う。で、スピードの速い動きを撮りたい場合は、200分の1とか400分の1とかどんどん上げていく感じ。止まってる映像だったら100ぐらい、100とか50でも全然いい。ただ、こう、走ってるところ撮るのをピタッとこう、っていう感じの、グッっていう感じのグッっていうのを撮りたかったら、もうシャッタースピード1000とか2000とかで撮るね。ジャンプしてるの時間がプッて止まったようなやつあるでしょ。スポーツのバッティングのクッて球がここにある感じの。クッっていうのは速くシャッタースピード。で、基本は100。あとは何だろうな。露出は
上げれば上げるほど社会深度っていう問題が出てきて、ピントが合う位置を浅くするっていうやつは、これは今全体にピントを合わせてるから、後ろの方ボケないでしょ。で、ここもボケてないじゃん。で、社会深度って言うんだけど、これを、焦点 F ってやつなんだけど、これをこうやってやるとボケるじゃん。で、なんでかっていうと、ここにピントが合ってるからなんだよね。ここにしかピントが合ってない。だから、ノーズっていうのは読めるでしょ。赤とか、爪は綺麗に映るけど、他がボケる。これが焦点距離っていうやつかな。で、この、多分、カリナさんが覚えたいのは、この、今言った F ってやつだね。焦点ってやつだね。もうこれはね、もうやりながらバランスで覚えていくしかない。で、覚えていくと、なんていうのかな、明るさで、ISO であったりとか、露出であったりとか、その焦点距離、社会深度とかっていうのを、ぼかしてんだね、F 値はね。これがやりたいんだよね。そうなってくると、F 値っていうの、社会深度とかで検索すると出てくるね。社会深度。要はね、ここだけにしかピント合わせないっていう技だね。だから、社会深度を固定化して、他をオートで取れば、ピッてやったフォーカス、ピッてキュキュッって言って、人物に合わさって、カシャって取れるね。難しいんだよね、カメラってね。なんかね、そういうカメラ講座とかやりたいね。パソコンが整ってきたらね、カメラを使いながら、どうやったらこういう写真が撮れるかとか、なんか写真好きな人に持ってる技術をね、レクチャーしたいっすね。僕が持ってる技術でよかったら、全然お伝えしますよ。あれ、なくしちゃった？蓋がねえな。あれ、ノーズミントの蓋どこやった？なくなっちゃった。なんで？あった。とは何だろうな。動きの速い電車を撮る人だったらシャッタースピードを上げたりとか。あと何だろう。全然やるよ。ただ機材が追いつかないんだよね。でもね、俺はね、そういうのは基礎中の基礎だから、そういう、なんて言えばいいのかな、そこをね、重点的に置くとね、いい写真が撮れるかどうかっていう議論がずれちゃうんだよね。っていうのも、例えばさ、包丁で魚を3枚におろすとか、鱗を取り方とかってさ、覚えてて当たり前のことじゃん。あ、もうね、その話は終わっちゃった。今、カメラの話。写真の話をしちゃってるね。で、なんて言えばいいのかな。そういう、なんつうの、包丁の使い方とか、フライパンの使い方みたいな話であって、それができて初めてどんな料理を作るかみたいな話だから、全然謝んないで。だから、なんて言えばいいのかな。何を撮りたいのかなんだよね。自分がそのぼかしっていう表現を使って何を表現したいのか。例えば、ぼかしって何に使うのかっていうと、背景がごちゃごちゃしていて人混み。風景があんまり美しくない。だけれども、モデルさんは美しい。いい表情をしてる。後ろ邪魔じゃん。物が多いな。情報量が多いな。そういう時に、ぼかすんですよ。要は、いらないっていう、この情報いらないっていうことで、モデルさんを見てほしいから、モデルさんに合わせるって、そういう使い方をするのよ。本読んでもよくわかんないよね。わかる。だからね、カメラ好きの人のこういうたまり場とかに行って話を聞くのが一番いい。あとね、カリナさんね、イルコ先生って知ってる？イルコ先生。
この人の本を買った方がいいよ。YouTuber なんだけど、もうね、カメラやってる人で、イルコ先生の動画を見てない人はいないって言われてるぐらい、何でも教えてくれる先生がいるから、光の魔術師、イルコで検索してごらん。外人さんなんだけど、日本語で、そのカメラの使い方をずっと教えてる人がいいの。はい、どうも、こんにちは、イルコでーす。って言って。ロン毛の優しそうな人。イルコ。イルコ先生だね。ちょっと待って。イルコ先生の写真、ちょっと待って。カタカナでイルコで検索してみると出てくると思うけど、カタカナで検索すると Google でイルコって出てくるから、このこんに人、ちは。この人、イルコ・アレクサンドロフっていう人で、光の魔術師、カタカナでイルコ。このフォトグラファーの人ってすごくて、もう10万人いくね。もう何でも書いてある。ここで全部教えてくれる。カメラのこと。イルコ先生。こうやって、どのやつがいいとか、どういう風な写真撮りたいとか。イルコ先生、イルコを、例えば、F 値とかで出てきた、この人。もうこの人は動画全部見た方がいいぐらい。むしろこの先生の言ってること全部覚えたら、すごく綺麗な写真撮れるよ。イルコ先生の写真あんのかな？イルコ、写真と。イルコ先生の写真、こんな感じの写真だから、綺麗だよ、すごく。この人の写真。こういう写真作ってるね。見込まないな。イルコさんの写真、こういうね、綺麗な、こういう写真撮ってるから。こういうね、ライティングがすごく綺麗でね、幻想的な写真を撮ってる人だね。いや、これ CG じゃない。この人がね、得意とする技術が、日中シンクロっていう技術だね。日中シンクロっていう技術。俺も最近使い始めたんだけど、この人はね、フラッシュを使うのがすごく得意で、こういう写真ね。イルコ先生の写真とかはもう、なんだろう、定番というかね。あ、これいい写真だね、これね。これすごいね。これね、多分ね、なんかすごいんだよ。iPad を下に引いて、鏡みたいに反射させるとか、そういうね、お金をかけないで撮れる技術とかも教えてくれる、この人は。なんか暇な時ね、イルコ先生の動画見てると、カメラめちゃめちゃ上手くなりますよ。お金、高い機材も紹介するけど、安くて撮れる手法とか、安い入門機でどうやって、どの機材がおすすめだよとかもやるから、この人。イルコ先生いいと思うね。あとこの人はね、雨粒を逆光、こういう、これ雨なんだけど、雨とかで撮るね、写真とかが結構綺麗かな。雪が降ってるみたいにね。そういう写真撮りますね、イルコ先生。じゃあちょっとタイトル変えますか。この機能いいよね。カメラ。とね、もう分かんないことがあったら、俺に聞いていいよ。気にしないで。もうずうずうしいぐらい、バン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 前に出て、ワドこれ教えてとか、上手くなりたいとか、こういうワドの写真でこれどうやってやったのとか言ってくれれば、全然情報、なんか、今日変、ね、別の話題してるから質問しづらいとかあると思うけど、俺は逆にそのカメラの話とか写真の話とかを一番したい話だから、最優先でやるからね。もうカメラ写真の話は最優先で拾います。お、全然いいよ、全然いいよ。カメラ諦めようとしてたんです。今日とっても嬉しい。ああ、じゃあよかったね。いい日だったね。ぜひ、これからもよろしくね。交流していこう。
逆にいい写真撮れたらさ、言ってよ。ハッシュタグにワド監督ってつけてツイッターにあげてよ。ワド監督にぼかし教わったぜとかさ。いや、何でも聞いて。知ってることだったら話すから。知らないことは知らんって言うし。なんかね、結構難しいんだよね、写真とかね。あとはね、構図の勉強とかよくやってたね。あ、なんかね、昼夜逆転してるね。パッチ。いや、見てもらいたかったら、全然、ツイッターでね、ハッシュタグとかつけてくれたら全然通知来るから。エゴサーチした時に、ワド監督見てって言ってツイートして。休んでる、全然。よく寝てるよ。昼間寝てるだけ。ありがとう、パッチ。嬉しいよ。気遣いありがとう。あと、なんだろうな。今回の海で撮った写真を例題にみんなに見せたいんだけど、結構肌の露出が多い写真だから、ふわっちで既成になったら嫌だなと思って、キャプチャーができないんですよね。だから、なんかこう困るよね、そういうのはね。アートなんだけどな、俺にとっては。アートなんだけど、やっぱおっぱいってそれくらいのパワー持ってるからね。今回でもいい写真だったでしょ？海で撮った写真。まあね、ビフォーアフター載せてあるから、もしよかったら見てほしいな。右と左どっちがいいかっていうね。綺麗だった。あれはね、もういくつかの手法がもう複数に絡まって混ざり合ってるっていうか。でも写真は最初ど下手だったよ、俺。もう本当に今やっと自分でも技術ついてきたなぁなんて思ってるけど、まあ今振り返ると1年前のカメラ始めた時の写真はひどい。今だとさ、こうやってこれノー編集の写真でもこんな感じで撮れるの。これ編集入れてないのね。それでこういう風にさ、やっと自分のやりたい表現とかできてきたけど。でも下手だったね、前は。これかっこいいでしょ、結構。これね、編集してない。ノーレタッチですね。最初の頃なんかもう見れたもんじゃなかったもんな、マジで。いいでしょ？あれ覚えたらできるよ。あれはそんなに、まあそんなにっつうか、やっぱ1年ぐらいかかるかな。ちょっと初心者にはきついかもしんないね。これ猫間と付き合いたての頃で、こうやって撮ってるのよ。カメラ持って立ってもらって、フラッシュ当ててみたいな。佐藤さん元気元気。佐藤さんいつも元気だよ。まず全くの単独の独学だったの。カメラ買ったはいいけど、何していいか分かんなくて。で、まずリスナーさんに、そのアルファさんっていう人がいて、アルファさんカメラもう6年7年ぐらいやってて、もしよかったら一緒にコラボして教えてあげるよっつって、アルファさんに教えてもらったのね。で、アルファさん、ほら、仕事で働いてるから、月に2回とか、現場に連れてってくれて、こうやってやるんだよ、こうやってやるんだよって教えてくれて。で、その後に、今度はプロの現場に入りたいって言ったら、その映像のプロのリスナーさんがいて、で、プロの現場に、こう、出入りさせてもらえるようになって、こう、動画の勉強とか、現場の勉強をさせてもらって、で、それでも、ちょっとアート寄りの、作風とかまだまだ覚えたいってなったら、リスナーのカメラやってる女の子が、その一番そのね、カメラに詳しい人を紹介してくれて、それが佐藤さんなの。佐藤さんって、
親友とか言ってるけど、俺のカメラの師匠なんだよ。佐藤さんから教えてもらったんだよ。これって話してたっけ？みんな佐藤さんただの友達だと思ってるけど、写真の先生なんだよ、俺の。知ってた？みんな。佐藤さんが俺の写真の先生だって。先生の一人ね。なんかそういう感じかな。だからまあ、学校とかに通ってないから独学だけど、学校の先生やってる人から教わってるって感じかな。ラッキーだよね。普通だったら金払ってさ、年間何百万か払ってさ、やっと襲われるような人たちなのに、申し訳ないよね。個人コンサルみたいなもんだからね。最近配信出てない。まあ配信者じゃないからね、佐藤さんは。インフルエンサーじゃないんだよ。普通に映像のプロなの、あの人は。佐藤さんは。映像畑の人だよ。だから一昨日も佐藤さんの家に行って相談してたかな。たまげたっつって私の写真のことは、私写真のことはよくわかんないけど、佐藤さん作品好み。いやー、それが一番嬉しいよ。それが一番嬉しいよ。だってさ、そのバンドやったことないけどこのバンド好きとか別に普通にあるじゃん。漫画は描けないけど漫画、この漫画家が好きとかあるじゃん。そういうのってさ、純粋に好きってことじゃん。なんかそのカメラやってる人とかに評価されるよりも、カメラやってなかったり写真のことよくわかんないけど好きっていうのって一番の評価だと思うんだよな。なんか玄人受けするよりもね、全然嬉しいね。玄人受けするかどうかって結局技術の取り合いっていうかさ、技術がどっちが優れてるかみたいなさ、そういう戦いになるから。でもさ、一般の人に受けるか受けないかっていう技術プラス世界観みたいな、雰囲気とか世界観とかそういうことだと思ってて、やっぱりその技術は上げたいけれども、一番表現したいものっていうのは自分が綺麗だと思うものがどこにあるのかっていう、自分が美しい、自分がかっこいい、自分の世界はこうなの。だからビフォーアフターの写真載せてくださいって言った人が言ってたんだけど、砂浜が月とか、月みたいっていうか、なんかこう、なんつうの、世の中に存在しないファンタジーみたいな世界だから、私は砂浜は砂浜で表現した方が良かったですって言ってたけど、逆で、まさに意図が伝わってて、その地球で写真を撮ってるんだけど、地球上に存在しないものを撮りたいっていうのが俺のテーマだから、逆に言ったら伝わってるなって思った。あとは好みの問題ね。ちょうどカメラに興味持ってたのね。あんな写真撮りたいなと思った。まずはね、ぼかしを覚えて、ああいう写真を撮るにはね、フラッシュっていうのを今度買わないといけないのね。だいたいね、5万円ぐらいかかる。5万円ぐらいかかる。で、そのフラッシュっていうのと、今度フラッシュのスピードとカメラのスピード、シャッターを切るスピードを合わせる技術が必要。で、今度そのシャッターを使いこなせてどう表現するのかっていう、もうシャッターまで入るとやばいよ。距離感1センチとか10センチずれるだけで影がね、全然違くなっちゃう。真っ暗になるの。シャッターは難しい。で、今度シャッターを覚えてくると、シャッターを覚えてくるとこういう写真になる。これは左側からバチーンって光を当ててんの。だから右側の顔が潰れてるでしょ、黒くなってるでしょ。左側に光がバチーンって当たって黒くなってるでしょ。これはそのシャッターが醸し出す技なんですよ。これはね、普通のライトだとちょっと難しいんだよね。強い光を一瞬だけ当てるっていう。そうするとこういう、なんて言うのかな。なんて言えばいいのかな。光と影が強く出る。
深いシワが入ったりとかするね。で、あとは、そうだな。これとかもシャッターを使った技だね。こう、光と影がバチンって強く。後ろの空とか関係ないよ。後ろの空は関係ないんだけど、俺の写真見てもらうとわかるけど、光が当たってる左側かな？これも。これ正面から当ててるか。正面からバチンって当ててんのかな？違う、右上だ。そうすると鼻筋からライトがグッて上がってるから、首とかの、この、右上から当ててんだ。こういうね、そう、なんていうのかな。ちょっと非現実的というか、そういう表現ができるような。右上だね。だから右手の手元とかは暗いんだね。うん、こういう表現ができるようになりますね。うん、面白いよ。フラッシュを覚えるとね。うん、で、このちゃんを土手みたいなところで撮った写真が好き。あの写真の解説お願いします。了解です。じゃあ延長します。それはどういう表現かっていうと、ちょっと待ってね。ちょい待ってね。あの土手の写真は、付き合いたての頃だな、多分。あれ失敗なんだよ、実は。あれの改良バージョンが今回の海のやつの。あれは実は失敗してるんですよ。今回の海が正解ね。これね。これか。この写真で合ってるかな。これだよね、多分ね。これはまさに、今回の海の、これが失敗してるんですよ。これだよね。まず、これは、構図的に言うと、構図ね。構図的な話を言うと、真ん中に線を引くと、上の世界と下の線、世界がちょうど真ん中になってるのが分かります？皆さん、ここ写真が上から下まであったら、真ん中の線のところに地面が来てるでしょ。で、これ何やってるかっていうと、道がまっすぐ奥に伸びてるっていうのを表現してるのよ。そうするとカメラのレンズ上、道路っていうのがこういう向きで入るの分かる？こういう風に。そこに真ん中にポツンと立たせることによって、その何て言うのかな、奥行きがある表現の中で被写体がこうあるっていうのを表現してるのね。で、まずこっち側から写フラッシュをバチンって当てます、彼女だけに。だから太陽が後ろにあるはずなのに、光源が後ろとか上の方にあるはずなのに、ここに影が出てるでしょ。わかる？ここに影が出てるってことは、こっち側から彼女にだけこっち側からライト、フラッシュを当ててるんですよ。で、なんでこっち側からバチンって当てたのかっていうと、彼女を浮き立たせるため。ここまで OK。 こっち側からバチンって当ててんのね。だからここに影ができると。だって太陽がこっち側にあるなんてありえないじゃん。こっち側にあったら夕日になるじゃん。で、まあだから影がこっちに出てる。で、失敗したのはどこかっていうと、まず、顎のラインに影が出ちゃってるの、ここに。わかる？これってフラッシュの弊害で、下から煽り気味に入れたのね。斜め下から彼女にこれ当てたっていう。本来はこっちの方向から当てないといけないの。もしくは平行に当てないといけないの。だけど、下からライトをバチってこう斜めに入れちゃったから、何が起こったのかっていうと、っていうかみんな聞いてる？大丈夫？こう斜めにライト当てたから、ここのヘッドホンの影がここに出ちゃったの。だからこれは明らかな失敗。わかる？ここが俺のミス。斜め下からライトを当てることによって、このヘッドホンの影がこの顎に入っちゃったの。だから本来は、この辺から当てるべきだったね。こう平行に。うん、だけどね、そうすると今度足元の影が強く出ちゃうから、
そうするとフォトショップでこの影を消したりとか、この白い線を消したりとか、作業が大変になる。だからね、結局フォトショップが必要っていうのはそういうことなんですよ。写真でついた嘘をどう修正するのか。で、この写真っていうのがまさに日中シンクロっていう技術なんだけど、今回今俺が持ってるテーマっていうのが、これよーく見るとだよ、どこが失敗してるのかっていうと、これさ、この人間と空の間に青いぼやっとしたオーラみたいな青い線が入ってるの分かる？この辺に。これがダメなところ。この青いぼやっとしたところ分かる？これなんで出ちゃうのかっていうと、後ろの雲を編集上で引き上げたの。編集上で引き上げたんだよ、ぐーっと。そうすると人物のこの感じも一緒に引き上げられちゃうから、だからこういう、なんつうんだろうな、雲優先にして人物を犠牲にしちゃったっていうのね。銀プは俺は嫌いかな。銀プはプロの現場ではありえない。で、フォトグラファーでもありえないかな。銀プでどうにかするっていうのはもう20年ぐらい前の話かな。フォトショップがまだ発達してなかった頃で、もう銀プじゃどうにもならない、今は。素人からするといいっていうのはわかる。ただ、これね、iPhone とかの小さいやつだから、これね、写真の不思議なんだけど、こうやってやればやるほどごまかせるんだよ。綺麗じゃんってなんの。だけど、写真の個展とかだと、目の前に行ってでっかい写真に印刷するでしょ、こうやって。そうすると、ここの影とかさ、この写真、わあ、なんだ、なんか変な編集してるなとか、あらが見えちゃうのよ。そう、個展を目標にしてるから。だから、そのフォトショップでここを消してもどうしてもなんか限界があるし。だから、なんていうのかな、俺が言ってるのは、その世界観とかはここで完成してるわけじゃん。構図とその雲をこういう感じで出したいとかは伝わってるけど、作品としての精度は低いっていう。逆に言ったら、なんて言えばいいのかな、この写真のその、なんつうの、雲行きが良くて、その人物がこうちゃんとしっかり浮いてるっていう技術を確立したのがこの辺、こういうものを撮りたいっていうふうに思い始めたのが、で、それの精度が上がったのが今回のグラビアの写真だと思ってください。その上で何をポーズするのか、何をやるのかっていう感じかな。だから実はね、この作品の撮り直しだと思っていいですよ、今回のグラビア、水着のやつは。いや、とんでもないです。いい質問ありがとう。実はね、ジャンルが違くないんですよ。テーマ一緒なんですよ。だから、まあ、モデルからすると水着になるのかとか、水がどうとか、いろいろあると思うんだけど、実は、一番最初に挙げた猫の写真と水着のグラビアの写真は、テーマは一緒。技術的なテーマは。暗い倉庫で、物体の写真を撮りたい。ほうほうほう。電気をつけて、蛍光灯の撮影用の照明つけても明るく映らない。ISO 6400にしてようやく見れるようになるんだが、6400って異常な数値かな。ですね。プロの現場で使うときに、ISO 6400っていうのは本当にギリギリのギリギリ。ギリギリのギリギリで、もう劣化しちゃうの覚悟っていう感じで、劣化しない許容範囲っていうのがやっぱり100から640ぐらいかな。640は全然使うけど、800とかもうね、2000とか超えてくると不安でしょうがないみたいな。俺らはプロの現場でもこれ大丈夫、使えるこの画像っていう、まあ、だからまあ使わないのね、逆に言ったら。で、蛍光灯の撮影用の照明をつけても明るくならない。レンズが F 何かによるね。逆に単焦点レンズで F1.8 とかの単焦点っていうレンズを使うのをおすすめする。世界が変わると思う。レンタルで、単焦点っていうのを、レンタルだとね、5000円とか1万円ぐらいで1日レンタルができるから、それを試してみると世界が変わると思う。多分赤組さんが、もう要はね、簡単に言うと手段は3つあるんですよ。
暗い時の手段は3つあって、1個目は、まあ4つか、1個目はライティング、まあ簡単、電球を明るくすれば明るくなる、この原理ね。だから光が足りないと思ったらライトを追加する、物理的に追加する。で、2つ目はシャッタースピードを遅くしていく。そうすると明るくなる。これができるのはフィックス撮影って言って、相手が動いてないっていうこと。だから簡単に言ったら、ISO の方を上げるんじゃなくて、相手が動かないものを対象にしたりとか、風景を対象にするんだったら、シャッタースピードを遅くする、極端に。ただ、シャッタースピードも遅くすれば遅くするほどノイズは出るっていうのを覚えておいた方がいい。赤玉さん。だからね、蛍光灯の撮影だったら、シャッタースピードどれくらいで切ってますか？ 50 分の1とかオートで切ってるんじゃないかな、多分。俺が、赤玉さんのカメラのを使っていて、お金をかけないっていうことを考えるんだったら、蛍光灯を追加するか、まあシャッタースピード極端に遅くするね。シャッタースピードどれくらいで切ってる？か、もしくはレンズを明るい単焦点レンズ。ただ1.8の欠点があるのが、ボケる。とにかくボッケボケになる。シャッタースピードだね。シャッタースピードを、どれくらいだろう、6400で切ってるから、どれくらいだろうな、それで暗いって感じるんでしょ。シャッタースピードを一回ね、今度ね、どれくらいだろう、5秒か10秒か分かんないけど、それくらい遅く切ってみるといいかもしれない。5秒で一回試してみて、シャッタースピード5秒、3秒、5秒で、それでもどうにもなんなかったら8秒、10秒とか。で、それで多分、あ、できたって思うはず。シャッタースピード遅くなれば遅くなるほど明るくなるから。フィルムで感度、僕ごめんなさい、フィルムわかんないですね。フィルムで感度100、1.4、標準レンズ、絞り優先でしか、撮らない素人ですが、お邪魔します。俺、フィルム全然わかんないですけど、僕も全然ど素人ですけど、よろしくお願いします。F1.4、めちゃめちゃいいレンズ。それでもし改良できたら報告ちょうだいよ。いや、すげえ上手くなったよとか、良くなったよって。ただ気をつけないといけないのが、シャッタースピードオートで撮ったから、今までパシャって撮れてたけど、手ブレが3秒間ビッタビタにカメラ固定しないといけないから、三脚必須だよ。手持ちでは無理だよ。手のこのブレだけで全部ブレちゃうから。だからもうガッチガチに固定して、なんつうの、3秒間カメラが絶対動かない、相手のものが絶対動かないっていう条件が揃ってる時にしかできないよ、これは。多分ね、それでだいぶ改善されるはず。あとカメラはね、だからね、そうなんだよね、みんなオートで撮っちゃうんだよね。三脚持ってるんなら大丈夫、ただ固めにね、もう絶対動かないようにバッチバチに固定して。あと、シャッターを押す指でもずれるから、できればリモコン、iPhone とかで撮れる、連動できるんだったら、iPhone でパチッと押して、自動で撮れるような設定がいいと思うね。その、古いやつだったらこう、カシャってやるでしょ。これはブレないためにやるのね。その、線でつないでこうやってやるのあるでしょ。いいね、なんか昔のニコ生っぽくていいね、なんかこういうの。 好きな人たち、カメラのが好きな人だけが集まって、写真が好きな人だけが集まって情報交換するって、なんかこう2チャンネルっぽくていいね、昔のね。こういうのがいいんだよ、ディスして誰かとか悪口とかじゃなくてさ、好きな人が集まってお互いにメリットあって、お互いに楽しくやって、最高だよ今日のワクは。こういうのがいいね。写真は絶対上手になるから。カリナさん、そう、写真は裏切らないよ。絶対上手になる。
そう、センスがどうとか言う人いるけど、技術でカバー。センスがないなら技術でカバー。キャノン持ってんだ。60D って古いやつ。iPhone 連動は無理か。まあでも、全然、古いやつでもいけると思うよ。だからね、一番ね、最初に俺、やってよかったなって思ったのが、アルファーさんと話し合ったんだけど、オートで撮らない。徹底して全部マニュアルで撮るって。そうすると、どこをどういじると、何がどうなるのかっていうのを理解するの。体の中で。シャッタースピードや露出や、ピント合わせ。その辺とかを全部自分でやるから。要は iPhone とか綺麗に撮れるってなんでかっていうと、iPhone が勝手にオートでやってくれるからなのよ。ただそれだけでしょ。iPhone が勝手に一番、iPhone を設計した人が一番勝手にオートでやるから。だからみんな iPhone すごい、iPhone すごいって言ってるの。だけど、高いカメラを買ってる、専用機を買ってるわけだから、iPhone より必ず性能がいいはずなのよ。だって iPhone のレンズこんだけしかないんだから。みんなが持ってるカメラってレンズこんくらい大きいわけでしょ。絶対こっちの方が綺麗に撮れるに決まってるんだから。っていうことは、なんで iPhone に負けてるかって言ったら、設定を使いこなしてないからなんだよ。イオスキスだった？そう。いや、全部オートできる、できる。できないと思ったらできないから。余裕でできる。できるよ。だって俺でもできるんだから。中卒でもできるんだから。あ、そうなんだよね。フィルム機だと失敗ができない。そうだよ、これ。ミミミさんはフィルムカメラマンだからわかるけど、フィルムは失敗できないんだよ、みんな。だって一回パシャって撮って、フィルムに回数があるんだもん。そのフィルム現像しないと、どんな仕上がりかわかんないんだよ、フィルムって。昔はそうだったんだよ。フィルムカメラマンからすると、ね、今 SD カードでデータ消してバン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 撮っていきゃいいんだもん。お金いくらあったって足りないっすよね、ミミミさん。そんな撮り方してたらね。だからデジタル一眼のさ、そうで現像コストもかかんだもん。だから根がこうやってビッて見てさ。だけど、あるのよ。フィルムじゃないと撮れない写真ってあるの。だから逆にね、今ね、カメラの専門学校の学生とかは、ポラロイドとかフィルムに逆にはまってんだって。エイティーズっていう文化が流行ってて、80年代の作風っていうのを今追いかけてるんだって。アナログってやつを。若い人たちが。で、なんでかっていうと、その時その瞬間にしか撮れないものを突き詰めていくっていう考え方がすごいかっこいいんだって。今ってさ、いいものが撮れるまで何回も何回ももうぐちゃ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 やれば結果いいものが撮れるでしょっていう時代だから。あと修正でバンバン効かせられるじゃん。アナログはそういかないもん。あ、全然いいもん撮れるよ。大丈夫だよ。逆にね、ISO 下げたらいいよ。ISO 100にして、シャッタースピードどれくらい遅くすればいいかって。だから今見せようか。今試しに見せようか。やってみようか。まず、ISO。ちょっと待ってね。ISO 100ね。ISO 100。真っ暗でしょ、画面。OK。ISO 100。F3.5。シャッタースピード50。ここまで OK。ISO 100。ISO 100。シャッタースピード50分の1。F3.5 ね。真っ暗でしょ。これ今度 ISO 上げるよ。ほら、ISO が今ね、4万でこう、やっと映ったの。ISO 4万で撮らないでしょ。まあ逆に ISO 4万ってすげえなって思うけど。わかる？これが、今ね、赤組さんが言ってる原理。ISO で勝ち上げるっていう。わかった。でもノイズだらけになって汚くなると。で、今度 ISO 100に戻すね。そしたら、F3.5 でもう上がりきってるから、シャッタースピード上げるよ。シャッタースピード50。今度 ISO 100にしてシャッタースピード上げます。ほら、明るくなってきたでしょ。で、ほら、さっき言った通りじゃん。3.2、3秒とか5秒とかでやっと映像が来る。
これで撮ればいいんだよ。そしたら ISO100 のシャッタースピード5でいける。ほら、映るでしょ。こういう原理。すごいでしょ。だからシャッタースピードオートじゃなくて、やればいい。これが原理。で、F3.5 だから、これが F 本度。F をもっと明るくするのか、解放するのかって、こういう原理だね。うん。それでこうやって撮る。うん、こうやって。あ、これ覚えておくといいよ。基本的な技で、これイルコ先生から教わったんだけど、カメラをこうやって撮るとブレるの分かる。まあ俺これでも全然いいんだけど、ロックするやり方なんだけど、これだとブレるんだよ。でシャッタースピード50とかだと このボタン押す時のクッションでずれるでしょ。今大げさにやってるけど、クッてクッて。でこれくらいのレンズだといいけど、望遠になればなるほど、このちょっとの歪みでガクンってこう写真がずれちゃう。だからこうやってやるっていう。俺は三脚使えないシーンとかこうやって撮るね。この肘でロックすんの。ここに乗せるレンズをでこうやって撮るっていう。こうね、うん、これ使えるよ、この撮り方。うん、こうで、なんでかっていう、被写体とも目合うし、片目でね、うん、はい笑ってみたいな、オッケーオッケーみたいな、これ使える。俺はもうずっと現場ではこれ、うん、このやり方、こことここロックしてこう、うん、こうね、うん、だから自分が三脚になるっていう、うん、あとカメラ友達と撮りに行くでしょ、マウント撮れるから、うん、みんなこうやって撮ってるでしょ、かわいいかわいい超インスタ映えするとか言ってるでしょ。そこでこうやってカシャッカシャッって一人撮ってたらめちゃめちゃかっこいいから。カメラ本格派一人いたらね、もうね、インスタ映えとかのクソみてえな女の子たちにマウント取れるから、うん、それじゃあ手ぶれて写真が汚くなっちまうよっつって。いいよ。まあだってスナイパーと一緒だもん。だから戦場カメラマンがなんで撃たれるのかっていうと、スナイパーの銃口を見てるスナイプのあのレンズあるでしょ、あれとカメラが一緒だからだよ。だってさ、カメラでシャッター切れるってことは、スナイパーに頭打ち落とされんのと一緒なのよ。だから遠くからカメラマン狙撃されんの。間違えられて、スナイパーと。うん。山さん、おはようございます。でしょ？あ、その姿を撮影したい。ありますよ。ありますよ。ちょっと待って、今見せてあげる。そう。だから狙撃手みたいっていうのは正解だよ。なんで戦場カメラマンが狙撃手同士で撃たれるかって言ったら、スナイパーと同じ役割だからね。スナイパーと勘違いされて撃たれるの。だからレンズの光とかを抑えるの。こうやって望遠レンズで撮るでしょ、こうやって。あれスナイパーと一緒だよ。だって相手のね、標準合わせてるわけだから。じゃあね、今ね、それを見たいっていう人がいたからちょっと見せてあげますよ。ちょっと待ってね。どこら辺だろうな。あ、カメラ撮ってる感じだ。こんな感じだね。これ佐藤さんが撮ってくれたんだけど、俺が猫間を撮ってる時の感じ。こんな感じだね。カメラ持ってるでしょ。すごいよね。iPhone でも絵になるんだよね。佐藤さんが撮るとめちゃめちゃかっこいいんだよね。俺が撮影してると、佐藤さんは iPhone で、iPhone なのに、かっこいい写真を撮るっていうね。ちょっと待ってね。いつぐらいに行ったっけな。カメラ撮ってる。あれ？カメラのないな。あ、そっか。俺の写真じゃねえんだ、あれ。俺の写真じゃない。リツイートだから。ちょっと待って、ね。そうだ。リツイートだから結構遡らないと出てこないかな。女子高生なんだ。女子高生寝なさい。勉強しなさい、こんな枠見てないで。どうした山ちゃん。女子高生この枠見たらダメだよ。今起きたの？おはよう。ダメだよ、女子高生。裏若き乙女が見ていい枠じゃないよ。
こんな、魑魅魍魎とかね、ババアとかね、メンヘラとかそういうのが集まる枠だから。クソババアとかメンヘラとかクソジジイとかね。そうだね、パッチーはね、パッチーはね、キチガイの枠だから全然見ていいんだけど。キチガイは OK だね。ちょっと待ってね、ないわ、写真。パッチーは OK。もう諦めた。十分キチガイなのは伝わってきたから。ないな。あったあった。俺が写真撮ってる風景見たいって言ったのは誰？俺が写真撮ってる風景、リョンか。リョン、今から見せるよ。俺が写真撮ってるのを撮ってくれた写真まで、5、4、3、2、1。はい、これですね。腹立つだろ。ちょっと自分でも腹立つもん。 はい、以上です。はい、ちゃんとありますから、ありますとも、ちょっと面白いだろう、すごくいいよっつって はいはい、ちゃんとありますから安心してくださいね、てっつって、いいだろう。いや、カメラ面白いよ、カメラ最高ですよ、カメラは。いろいろね、試してみるといい。写真撮ってもらう方だったんだけど、そんなキャメラマンいたら撮られる方も本気出る。いや、モデルもやるからね。俺がモデルやるともうこんな感じだからね。はず。いや、俺を舐めたらいけないよ、リオン。フォトグラファーでもあり、スーパースターでもあるわけだから、わかる？ほとばしるスーパースター感。その辺のモデルマウント取ってくるんだったら、こっちもモデルマウント取るよ。俺を、ワド監督を舐めたらダメだよ。スーパースターだから。わかる？はず。面白いな。セルフポートレートだとこんな感じになるかな。自分でシャッター切って、自分の好きな作風で、まあ、自分を撮るとこうなりますね、僕の場合。さっきのはね、アルファさんに撮ってもらったんだけど、黒の赤っていうのは俺のサブ赤だね。俺のサブ赤。女の子とろけちゃうでしょ。もう、カメラ持ってるだけでかっこいいでしょ。うっふん。いいね。色っぽいよ。ワドちゃんいいよ。ワドちゃんいいよ。なんかぶってるかな、後ろのババア。帽子と服がかぶってるかな。なんか奇跡だよね、これ。ちょっとボケてるのがいいよね。ピンとこっちでやってるから。服がかぶってるっつうんだよ。これちょっと奇跡のショットだと思うんだよね。 これ服自前だよ。俺っていうか普段着てる服だわ。いいよ、ワドちゃんいいよ。カメラセッティングしてるワドちゃんもいいよ。面白いだろ。ああ、延長しようかな。どうしよう。ちょっとこの枠でこれで終わりにすっか。服はこれだよ。いつも着てる無印の T シャツだわ。ジーパンと。革のロングコート。いや、これね、よいこさんがくれた服だね。ロングコートじゃない。ああ、ありがとう。パフェありがとう。カメラやりな、やりな。で、ああ、そうだな。まあ、セッティングとかじゃなくて、なんだろう。
三脚は持ってるの？カリナさん三脚持ってみる？持ってる？あのね、カメラを持って一回恥ずかしいかもしれないけど、地面に寝そべってファインダーとかこうやってごらん。寝たり起きたり、全然世界変わる。三脚持ってるんだったら、ありえない高さとかから撮ってみたり、低いところから撮ってみたりとか、いろんな角度、一つのビルを撮るとか、人を撮るでも、いろんな角度から撮ってみろ。角度が持ってる意味とか、機材を持ってなくても、例えば、男の人を色っぽく撮って、女性の目線から撮るっていうと、俺は身長160センチ前後。158センチとかに合わせて、男の人の目線を撮ると、女の子が惚れてる目線になるの、その人。で、逆に、女の子を撮るときは、ちょっと上から、身長175センチぐらいから、下からこう、女の子を見や、こう、なんつうの、上から見る感じとか、そうすると女の子は上目遣いになるとか、そういう細かいテクニックとかもあるから、だからポーズ、自分で撮るんだったらそれを意識する。例えば男性から見られてる自分なのか、同じ女性から見られてる自分なのか、逆に下から見るっていうのは子供から見られてる自分なのか。そういうね、誰の目線なのかっていうのを意識すると面白いかもしれない。無印、これ、あれだよ、コンビニで買ったやつは500円とかだよ。ね、無印のショップで買うやつが、なんか物がちょっといいやつなんだけど、それでも1000円とかだと思うよ。T シャツ1枚1000円とか、もうボロッボロだけどね。いいんだよ、服なんか着れりゃいいんだよ。何を着るかじゃなくて、誰が着るかですから。今のかっこよくない？何を着るかじゃなくて、誰が着るのか。そうです、和道です。皆さんご存知、和道です。だから女の子とかよくわかってるけど、斜め上から撮るっていうのはそういうことなんだよ。斜め上からが一番可愛いって分かってる。下から撮らないでしょ、人って。斜め上からとか、あと顎をね、少し上げたり引いたりっていう、これだけで表情変わるからね。で、まあ、懐中電灯がここにあるけど、こうやってやると怖くなるのは何でかっていうと、太陽って必ず上にあるの。上から見るのに慣れてるの、人間で。光源、太陽が一番の照明だから。下に太陽あるってありえないんだよ。だから怖いの。ホラー映画ってこうやって撮んの。こうやって撮るでしょ。こうやって。これは人間の脳がさ、こんな状況ありえないっていう。だからお化けとかの表現に使われる。逆に、俺がよくやる、この光をこっち側から飛ばすとかね。半分だけ飛ばして、その半分だけかっこよくっていうか。もう陰影、ライトがどこにあるのかでこれだけ変わるから。表情っていうか、顔を変えてなくても印象ってこれだけ変わるからね。わかる？バックライトなのか、トップライトなのか、フィルライトなのかって。これがライティングね。ライティング。ね、1発なのか2発なのか3発なのか。3灯照明っていうのが映画では基本なんだけど、3灯焚くのね、最低でも。それじゃあもうそろそろ終わりにしようか。皆さんカメラの話たくさんできて面白かったです。またね、ぜひ見に来てください。それじゃあ皆さん、おやすみなさい。お疲れ様です。